今から始めたいと思います、こちらアートサイエンスメディアバウンドバウの YouTube チャンネルで、最近毎週トークなどをお送りしているのですが、今日から新シリーズを始めたいなと思っています。改めてバウンドバウ編集長の塚田アリナです。皆さん今日はよろしくお願いします。で、今日はですね、パチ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 今日は、みんながなんか突然大自然を背景にしているんですが、リブスペース、自然と動物と人間、そして都市を生きるバイオフィリックデザインの学びというタイトルでお届けしたいと思います。で、このリブスペースっていうプロジェクトないしは、そのバイオフィリックってこの後ご紹介しますが、そのバイオフィリアとかバイオフィリックデザインと呼ばれる概念とかを含めて、こういかにその自然と人間というものが共生していくか、そこからどういうデザインが考えられていくのかということを軸にリサーチしていこうというプロジェクトを、実は昨年秋ぐらいから隣にいる井口奈穂さんと一緒に始めまして、本当にまだ始まったばかりのプロジェクトなんですけど、ちょっと今日はそこの話をしながら、毎回こんな感じでテストを交えて、話していきたいなと思います。そんなわけで、じゃあ井口奈穂さん、簡単に自己紹介とお願いします。はい、こんにちは、こんばんは、なほです。今日はベルリンからつないでます。こっちはちょうどお昼です。同じ日のお昼です。とベルリンに、移住して7年8年目に入ったのかな。でずっとアート活動をしていて、そのテーマが人間という動物っていう自分で、コンセプトを作って、人間という動物とはどんな生き物で、どんな本性、本来性があるのかっていうことをずっと追求するっていうことを主な活動にしていて、それの、プロセスでこの背景になっている、これは南アフリカで私が撮った写真なんですけども、ライオネスと出会って、さらにいろんな動物とも出会って、そこからこう得たメッセージですね。なんか一つの自分のその問いに対する答えがギブスペースっていう言葉に集約されることに気づいて、それから今そのギブスペースっていうのをもっとコンセプチュアルにも、あとは実際に私たちが行動できる方法論にしていこうと思って、でその方法論を作る一つのヒントとして、バイオフィリックデザインというもうすでに存在する建築ランドスケープデザインを勉強しているところです。で今日はそれことについてみんなで、詳しく話して行きたいと思います。はい、ありがとうございます。それでですね、なのでちょっとこの私と、ナホで、ちょっと不定期になると思うんですけど、毎回ゲストを交えてこういったトークもやっていきたいねと思っていて、じゃあ1回目誰がいいかなって話をした時に、なんかこうふと2人の中でニョクニョクって出てきたのが今日お越しいただいている立川英介さん、ノザイナーの立川さんで、私たち多分だいぶ長い多分つながりで10年ぐらい経つんじゃなかろうなと思っているんですが、いつもタッチーと呼んでいるんですけど、でもね、意外とこうやって話すのは多分超久々だよねっていう、そうだね、しかも真面目なテーマが真面目なテーマじゃあ、ノザイナー立川さん、簡単に自己紹介お願いします。はい、どうもこんにちは、ノザイナーというデザイン戦略を考える事務所をやってるんですけど、広い意味で今日のテーマにもつながっているのかなと思うんですけど、未来がちょっとはマシになるっていうプロジェクトしかやらないっていうことに資するプロジェクトをしているので、今も例えば生物の生態系に関わるようなプロジェクトとか、水辺環境をどうするみたいなプロジェクトとか、今回ちょっとテーマに上がるようなプロジェクトも多少関わっているのかなと思うし、僕自身はそっちにすごく興味があります。というのも生物の進化と創造性ってすごく似てると僕は思っていて、その2つがどう似てるのかっていうのを個人的に研究しているので、そういう意味でもだから生物、とデザインの話なら任せろ、やったー感じで今日は頼もしい、頼もしいというところでございます。よろしくお願いします。はい、そうなので、このギブスペース&リサーチオブバイオフィリアというまだちょっとプロジェクト名がとしてはまだ仮なんだけれども、本当にこのいろんなリサーチを重ねていくっていうことをまずきっかけにしていて、でそのリサーチで終わらせず、そのちゃんと実践していける、実践哲学っていうものにしていこうっていうのが、
今目指しているところで、ちゃんと書籍を作るとか、そこからその書籍をもとにいろんな本当に都市のプロジェクトに落とし込んでいくとか、そういうところを目指していくのところ目指していきたいなと思っていて、 ある意味でこう仲間大募集というか、ね、私たち2人で言ってきてもね、言ってくだけのものではないので、うんうん、ここで話してもらったからにはどんどん仲間になってもらおうっていうというか、それぞれがやってることをこうシェアしていこうという場合になればいいなと思っているので、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。で早速なんですけど、なのでちょっと今日はその、ね、このまだ始まったばかりのプロジェクトをもう本当に、ね、多分こういう形で、公開で話すのは初めてなんですけど、ちょっとその辺をタッチにも聞いてもらいながらいろいろフィードバックもらいたいなと思っていて、その、ね、一番最初にこのね、奈穂さんの後ろにすでになんかサバンナのライオンがいるわけですけれども、ね、ナホのやっぱもともとのそのインスピレーション源にすごい大きくなってるのが、そのライオネス、ライオンっていうものとのすごい、そのライオンの命とかライオンが持っている、なんて言えばいいんだろうね、そのスピリチュアリティみたいなものを多分すごい強烈に受け取っているんだろうなと思っていて、そんなところからそのジャーニートゥーライオネスっていう、もうその名前はそのまま直球な感じだけれども、ライオンへの旅っていうプロジェクト、なんて言えばいいんだろうね、こう映像にもしていくし、もっとアートプロジェクト、すごくいろんな形のアートプロジェクトといえばいいのかな、を、もうすでにそれを始めているものがあって、その多分活動が、今日の話にもつながってくるんだけれども、それのね、ティザームービーが最近できたということで、一旦それをまず見てもらって、2分半ほど何くらいなんですが、ちょっと見てもらって、その後また話したいなと思います。はい、じゃ あ映像の方お願いします。If you shift your focus just a tiny bit, you find a presence of living beings everywhere. I searched for the nature of human-animal. Human-animal isn't confined in the anthropocentric society, but is alive in connection to the ecosystem.The other animals. Why am I seeing almost only humans every day? Except pets, small animals and plants. We rarely encounter with the other animals. And we don't have a sense of sharing the same habitats with the small creatures in our cities. I began traveling to the savannah in South Africa.Because I wanted to feel existence of the other than human beings. I identify myself as many beings. I'm a vegetable. I'm a chicken. Death is inside me. How different am I from the lionesses? I am a lioness. I am a human animal.What is the role of human-animal on this planet? This is my journey. Journey to Lioness. ご覧いただいた皆様いかがでしたでしょうか。こちらがさっき聞いてたんですけどね、もう本当に南アフリカの映像は今年1月2月ぐらいに撮ってきて、
それはシネマトグラファー、ベルギーのシネマトグラファーと、実は今日配信とかデザインとかいろいろ手伝ってもらっている、坂本麻人くんが、編集したりとかでいろいろ作ってもらった映像なんですが、これね、ちょっとか、簡単に解説というか、どんなこうコンセプトで作ったか、奈穂さん教えてもらえますか？最初にこのライオネスをテーマに映像を作ろうと思った時は、まあ、ギブスペースっていうメッセージがまだ、まあ、ここに降りてきたかどうかみたいな感じだったんですけども、まだそのここまでは調整されてない時に、ただそのライオンっていう種は、日本語で気球種っていうふうに、認定されていて、絶滅危惧の、なるほど、で、直前、気球種の次が絶滅危惧種になりますけど、で今野生で世界地球に野生で生きているライオンの数は1万5000から、まあ、2万、もしかしたらもっと少ないかもしれないっていうふうに言われていて、このまま何も、手を打たないと私たちの子供たちは野生のライオンがもういない地球に住むことになるっていうぐらい、危機的なところにいる動物なので、うん、それも含めて、なんだろう、実際そういう地球が来ないように私はいろんなサポートをして動いてはいるので、まずそれは第一なんだけども、でも動いてる映像を撮っておきたいっていう、結構こうそういうのもあって、でそのまずじゃあ映像を何か作ろう撮ろうと思った時に、ただ単にじゃあこうね iPhone で自分で撮るんじゃなくて、やっぱりこう自分がこのライオネスに導かれていったプロセスで、そこから受け取ったものをこう、まあ、メッセージとして、まとめたいと思って、ショートフィルムを作ろうっていうふうにこうアイデアが徐々に固まっていって、で私は映像のことは全くわからない、自分で今まで撮ったこともないし、いじったこともないし、そもそも映画そんなに見ない人で、だからいろんな人に相談をしたら、ティーザーを作るっていうことを、まあ、特にこうインディペンデントのフィルメーカーはまず最初のステップとしてするんだよっていうことを、まあ、言われて、で私はまた経験がないので、学ぶ意味でもどうやって作るのか、じゃあティーザーを作ってみようって思ったのが、もうでもそれも2年ぐらい前になるのかな、でまずじゃあ、ストーリーボードを書いて、なんか80ページぐらいのなんか絵本みたいな、手書きの絵本みたいなのを書いて、でそれをまあ好評というかいろんな人に見せて、でこういうもののティーザーを作る仲間を探してますって言って、ベルリンでシネマトグラファー、結構たくさんの人がありがたいことに声をかけてくれて、いろんな人と話をして、一人すごくこうフィーリングが合う仲間を見つけて、でそれからはそのクリスチャンっていうんだけども、一緒にベルリンの中からの映像から撮り始めたっていう感じで、なんかそのもう、でその最終的にこのショートフィルムで伝えたいことは、そのギブスペースっていうメッセージ、私たちヒューマンアニマルがこのエコシステムの中で果たすべき今生まれている役割、今までは違ったかもしれないけど、今もうやらなきゃいけない役割っていうのは土地を返す、もうそれがあらゆるそういう動物、そのライオンの保護もそうだし、自然環境保護もそうだし、パンデミックもそうだし、全てが人間がいろんな形で、まあ、特に経済と政治の活動は土地を奪ってきていることによっていろいろな問題が出てきているっていうところを、あんまりその環境活動的なとかこうアニマルライツとかそうではなく、本当に純粋にこのアートの視点から探求の中でギブスペースっていうことをたどり着いたっていうものを伝えていきたいと思ってます。それがジャーニートゥライです。ありがとう。この話でなんかちょっとこの後も紹介できればと思うんだけど、ちょっとその前に
たちは一回その映像も見てもらったりとか、多分前からの何本からも話聞いていて、まあ、率直な感想というか、こうどんな印象を持ちました？うん、あの僕ナホからライオンに会いに行くんだっていうのは、ね、多分なんかあの会いに行く前にちょうど聞いてて、なんか変わったことを始めたぞっていう、ね、思ってたんですけど、でも今ナホが言ったことは非常に本質的なことなんだよね、うん、あの人と自然の、あの関係を表す上でというよりは、まあ、生物進化上で起こってるいろんな競争状態をあのがどういうふうに起こっていて、でそれあの生態系の中でニッチっていう言葉があるのかな、生態系ニッチって言われるあの概念、うん、まあ、生態的地位って言うんだけど、うん、要するにこうあるポジションが空くと、そのポジションを埋める別の種が出てきてバランスしていくとか、うん、あの同じようなポジションをあの狙おうとしている種と種同士で競争関係になって、で、その競争により適応した方が勝つ、勝ったものが、まあ、より適応したものが、まあ、そういうふうに多様にあの存在している生態系の中でポジションを築いて生物多様性が生まれているっていう状態なんだけど、うん、人間に関して立ちが悪いのはいろんなところで現在ものすごくあの生態的地位として、うん、まあ、ある意味では強すぎるし、うん、しかもあのそれがなんていうのかな、あのその競争関係にあること自体に対しても自覚的ではないなって、うんうんうん、要するにこうあの相手のスペースを奪ってる、ナホの言葉を借りればあの要するにスペースを奪ってること自体についても自覚的ではない、なぜならサバンナにいなくてもサバンナに生きているあの象の牙でできた印鑑は手に入るから、だから競争関係に自覚的でないっていうことがあって、うんうん、そこがね多分だからこうそういう競争にあるし競争に勝っちゃってるんだっていうことが、うん、まあ、ちゃんと分かるとか、うんうんうん、そこにね、そういう場所を上げるための、あそういうふうにギブスペースするためのいろんなノウハウが本来必要で、なぜなら生態系の中で支え合ってるから我々も生きてられるから、うん、まあ、でも搾取受けられるわけじゃない、うんうん、ということですよね、まあ、だから、まあ、そういうことなんだろうっていうふうに理解しています。僕もそれはすげえ共感するぜっていうところもあるし、今やってることでなんか近しい話がちょっとあるから、なんか僕の方でも関わってほしいことがいろいろあるかもしれない。すごい、すでに嬉しい話が、ちょっと今のギブスペースの話、まあ、すでに冒頭でも今話してくれたようなことをちょっと踏まえつつ、ですね、最近ちょっとその私たちの考えている資料をまとめているので、ちょっとそれも見ながら話をできればなと思います。なのでちょっと一旦画面共有しますね。まあ、そのさっき言ったギブスペース、そのリサーチオブバイオフィリアという言葉を今ここに捨てているんですけど、ちょっとこの辺は、後で説明します。で、まあ、前提の話はもう今更言うまでもないと思うんですけど、もう最近だとまあもう本当にコロナで、そのコロナが突然、ね、空から降ってきたわけではなくて、やっぱ野生動物の捕獲とかやっぱそういった市場から出てきたっていう話はものすごく有名な話だし、あともう2020年私はなんて年なのかなと思ってるんですけど、これ写真はね2019年だけど、今年の初めもあのオーストラリアのあの大火災もあったし、で去年もアマゾンの火災もあったりとか、なんていうか今まで温暖化だとか環境変動だって散々言われてはいたんだけれども、結構なんか今年はなんかもう本当にもうそれに対して人類がもう気づかざるを得ない、さっきあのタッチの言葉で自覚的ではないっていう言葉があったけど、今今年以降は2020年以降っていうのはもう自覚せざるを得ないっていうフェーズが本当に来たんじゃないのかなっていうふうにすごく最近感じてるし、なんか周りでもそういう話がすごく多いなっていうふうにも思ったりしてます。でそういうイントロダクションを踏まえて、まあ、さっきのね話とちょっと重複するけど、じゃあそこでもう一回人間はその動物だっていう考えを持つべきじゃないか、まあ、そもそもねヒューマンアニマルだったんだっていうことに戻ろうっていうのが多分ナホのメッセージかなと思っていて、ちょっとさっきの話から、まあ、補足することがあれば、ナホさん、ここで何か話すことあります？うん、私がそのヒューマンアニマルっていうものを考え始めたときに、最初にこうぶち当たった
私たちに全て人間が、まあ、生き物、人間だけじゃなくて生き物が取り扱っている一つの、まあ、感情であり本能が恐れだなっていうふうに気づいて、特にいろんな、いろんなこう面がある中で、特にその一つのフォーカスポイントとして恐れという感情をこう丁寧に扱ってきたんだけれども、恐れって特に、まあ良くも悪くもない、必要、生きるために必要な、あの生き物の反応で、虫でも恐れは持っているし、うん、言えば植物だって、恐れという反応、恐れという言葉でレーベルして、そうやってアンソロモーフォサイズすることがいいのかどうかわからないけれども、まあ、似たような反応を持っていて、それがないと自分の身を守る、死ぬっていうところから敵や毒から守ることができないので、とっても必要な、生きるために必要な本能が恐れだと思っています。でそれがまず気づいたんだけれども、人間社会を見回した時に、私がヒューマンアニマルって言葉とヒューマンビーイング人間と、まあ、分けてわざわざアニマルをつけたんだけれども、ヒューマンビーイングである私たちはその本来の恐れを発揮させるような状況っていうものはどんどん排除してきたんだよね。こうシビライゼーションと文明化して、ね、医療もどんどん進んで、まあ、国とかこう町とかがあって、私たちはどんどんこう他の野生動物は、ね、外に行って、私たちに害を与えない動物だけが、まあ、家畜だったりペットだったりっていう私たちのテリトリー内にいて、で病気はどんどん治せるし、保険もあるし、家もねあるから、いつも狩りに行って殺し合いをしなくても済むし、ただそういう他の動物たちが日々持って扱っているその恐れっていうものを発動させなくてもいいんだけれども、面白いことに私たちは別の恐れを自分たちで作って、この人間社会にだけでしかない恐れによって、今までなかった結局恐れに自分たちを晒して生きる葛藤をしている、うん、ちょっと数日前もね、有名な人が自殺をしたっていう、本であったことを、私はその自殺をこう、守る活動をしている友人が近くにいるので、うん、そういう話も聞いて、まあなんだろうね、その恐れ、なんか違う恐れ、こんなに安全でこんなに全てのリソースに、包まれている中で、この恐れを勝手にどんどん作っていく。だから私はこのヒューマンアニマルっていうのは、より他の動物たちに近い生きるために本当に必要な恐れを感じられる体と感覚を手に入れようって思って、いろいろ自分なりになんかいろんなこう修行やプラクティスをこうしつつ、他の生き物たちの日常生活を見たくて、うん、南アフリカまで行ってみて、特にその人間ってそれ結構そういうサイズが大きめの動物なので、うん、まあ、自分たちサイズあるいは大きい動物と、うん、まあ、毎日交差するような環境に自分の身を置きたかったっていうのがあって、うん、それがこのヒューマンアニマルっていうのが入ってくる。うん、なんかそこでこう、あ、ずれちゃった。すいません。なんかそこからね、こう多分いろんな多分問いがすごく生まれてきたと思うんだけれども、で、その文明化された、都市化された恐れ、多分本当にコロナが怖いっていうのは、多分、ね、生存的な恐れもあるけど、多分情報の恐れの方が多分すごく多い気がしていて、でもそうではない、実際こうね、こう今写真で見たらこのライオン可愛いなとか思うけど、もっと身近に行った時に多分すごくその生命感とか生命とか命ってものを感じたのかなと思うけど、その辺がこの問いにも現れてるのかなと。うん、そうね、うん、なんか彼らも彼らで私たちと同じように命として生きていて、私は徐々に何度もこう、まあ、南アフリカに行ったり、あとは自分が別のもっとスピリチュアルなプラクティスをする中で、自分が日々食べているもの、ね、植物だったり動物だったり、うん、
あるいは道端にいる鳥や道端で自分の部屋で死んでいる虫だったり、サバンナで見かける、ね、死骸だったりと自分とどれだけ本当に違うんだろうと、うん、それは科学的にね、いろいろ違うこともある、意識っていうものも全然違う、性質も違う、でそのダイバーシティ違いが貴重で重要だから、この地球上では違くて全然良くても全然違うっていうのは、うん、ただそれにしてもなんか命としてこうこの地球に存在するっていう中で、なんかまあ価値とかそういうことを考えるときに、そんな何か違いがあるのかなっていうのをどんどん感じるようになってきて、なんかその命を感じるっていうこと、ただ命と命同士で感じ合うってか対峙する、でお互いにまあリスペクトを持って、お互いの命を尊重すれば距離を置いて、うん、交わるってじゃあねって、うん、ね、お互いの命を全うするためにじゃって言って去るっていうこともすごい大事だなって野生動物は見てる、ね、うん、思う、うん、多分そういった問いから、そしてじゃあそれが下にも書いてるけれども、じゃあそれが果たしてさ、森の中とか山海、例えばもう行ったらサバンナまで行かないと感じられないものなのかではなく、こういった都市生活をしている私たちでも感じることはできるんじゃないかっていうのが、多分この今私たちが目指していくギブスペース、じゃあそのリサーチプロジェクトのステートメントになっていくのかなと思っていて、でここはまあさらっとちょっと私からも説明すると、このハビタブルゾーンっていう表はもちろんこんな形にはきれいには分けられていないんだけれども、感覚的に中心に人間がいて、その中心とか人間のゾーンがまあそもそもこの地球上にあって、まあ、ある一部に、野生動物とか住んでる場所があるんだろうっていう感覚に都市の中にいると思いがちだけれども、これが上の図ですね。でも下の図からいくと、まあ、この地球上で考えたら、その、まあ、実際のスペースをどれぐらいでこう占有しているかっていう統計的な数字はあるにせよ、もうそもそもその個体数からすると、人間よりも人間以外の他種の方が多分確実に持っているはずだって、そこに対して本当にまた全く自覚できていないっていうことがあるよねと。でこれ象徴的なニュースだなと思ったのは、ね、あのロックダウン中に結構本当に、これはイギリスですけど、あの各都市であの野生動物が人がいなくなったストリートを歩いてたみたいなニュースがあって、それも本当に顕著だなと。でここは人間の街だと思っているのはただの人間の方だけであって、そこ本当に 2,3 週間人がいなくなっただけで、これぐらい、ね、野生動物が歩いてくるぐらいこう環境のパワーバランスが変わっていくっていうことが、まあ、なんかこれも一つのすごく示唆的な問いだったな、問いというか状況だったなと思っていて、でこれ見えてるかな、ここからね、ちょっとここ最近このギブスペースって、じゃあ私たち何をしようとしてるんだろうねっていう話が、こう何をしてるんだろうねってことをちょっと一個ね、こう概念図にまとめていったのがこの図なんですよね。これじゃあちょっと那穂からもちょっと話してもらおうかしら。で私補足しながら話します。そうですね、この中心にあるなんかスパイラルというか、このウィール、メディシンウィールなのかが、このギブスペースという思想であり、私たちが、今思い描いている世界観をドライブするエネルギーになっていて、それは自分の命と他の命を感じることができる力、すごい単純シンプル、自分の命と他の命を感じることができる力で、それがこのギブスペースっていう世界を作るためには一番最も必要なものであるっていうふうに私たちは今のところね考えていて、そのギブスペースをまあ実践するためには3つのマインドセット、考え方とか態度ですね、そしてスキル、それをするために実際に例えばタッチのねデザインとか、実際それをこうマテリアライズするの技能も必要であると。でさらにはノーレッジ、特にこのね、パンデミック中は全くアンノーンである、誰も何も知らないっていう状態に人間がどれだけ弱いかっていうことを明らかに しているけれども、やっぱり私たちがある程度の正しいと思われる判断をしたり、
あとは今までは正しく自分が思ってたこと正しくなかったんだってことをか気づくためにも、うんうんうん、その新しいノーレッジっていうのは必要で、まあ、そういうものもリサーチをしたり、さらにはもうすでに先駆的に、やっている人たちから学んでそれを共有しもっと構築していこうという、その3つで、さらにその周りに大きな縁があって、上にフィジカルメンタルスピリチュアルって書いてある。もうそれはギブスペースを実際に、プラクティス実践する上で3つのレイヤーがあります。それは私がただ あるって言ってるからあるんだけど、1つはフィジカルっていうのは、このリサーチプロジェクトのテーマ、まあ、一番の大きなフォーカスでもある物理的に私が住んでいるこの 3D の世界で、英語で言うと Built Environment って言うんだけども、それは人間が Built 建築構築している環境のことなので、都市もそうだし家もそうだし、うん、庭もそうだし通りもそうだし、何でももし人間が何かしらのデザインインターベンションを入れて作っているこのフィジカルな物理的世界、私たちが存在している世界はビルトエンバロメントになります。でインフラとかもそうね、トランスポーテーション、うん、とにかくいろんな私たちが存在できる空間のことは、まあ、大体ビルトエンバロメントで、今は自然のことを言ったとしてもどこまでが自然か自然じゃないかというのは、サイエンティストやそういう動物自然保護家が、まあ話していることで、象、例えば野生の象、私より野生と呼ぶ象も今やサイエンティストたちがモニタリングをして、こっちの自然公園にこれだけの数の象がいて、で数が増えちゃうと木をいっぱい食べすぎて、今度は象が環境破壊するような感じになっちゃう。それなぜかっていうと、人間が柵を自然公園で守るために柵をしたり、個人の、まあ、お金を持っている人たちがそういうサンクチュアリーとか、ゲームリザーブって言って自分たちでそういう保護をする場所を、まあ、良きと思ってやってるんだけども、結局柵ができちゃうので動物が自然に動けないっていうところから、だから私たちが野生ネイチャーって言ってるところもどこまでがもうビルトエンバイロメントじゃないかすごく疑問がある、うんですね。でまあ、それがビルトエンバイロメントで、メンタルっていうのは私たち人間同士のギブスペースの話、今ね、ブラック・ライフ・スマーターっていう、ソーシャル・ジャスティスの世界的なムーブメントが、まあ、アメリカから始まって、日本でもねちょっと渋谷でデモがあったというような、ちょっと日本だとどうしてもこういう人種問題っていうのは遠いと思われがちだけども、これも私にとっては人間同士がスペースを与え合うことを全く力を失ってしまった。自分のスペース、自分のメンタルスペースをオキパイして自分の考えを押し付ける。自分のイデオロギーを押し付ける。いい、悪いって判断する。そういうことが、行われているので、私たち人間同士でもギブスペースをもう本当にもう学ばなきゃいけない。ギリギリのところに来てるってことを、うん、今年特に、なんだろうな。なんか如実に現れる。しかもこのパンデミックでみんながロックダウンされて家に閉じ込められるということで、さらにこの経済や人種の格差でお金を持っている人の方がやっぱりオルタナティブな、オンラインスクーリングとかだってできるしとか、病院にも行けて、保険もあるしとか、とにかくそれも複雑に絡み合って全てがわーっと出てるみたいな感じが今かなと思います。で最後スピリチュアルっていうのは、このフィジカルとメンタルのギブスペースをするには、やっぱり私たち一人一人が私たちの心の中に個人の中でスペースを与えるっていう、その力を育み常に毎日実践し続けるっていうことが、重要だと思っていて、この3つがあります、うんうんうん、ありがとう。で、ちょっとだけスライド1個戻ると、そのギブスペースっていうのを、これがちょっと邪魔なので一回手出しますけど、でなんかそれは単純にその本当になんかこうメッシュ方向的にというか、もう人間そっちどけでとにかくあの動物の、ね、動植物人間以外の世界を守ろうっていう、それももちろん素晴らしいんだけれども、
ではなく、そこに向かって命を感じる行為、自然をこう感じる行為ってことをしていくことが、逆にそのヒューマンウェルビーイング、その右側にある人間の生活空間においても自然と統合していくっていうことは、なんかすごくそのさっき見たメンタルにおいてもスピリチュアルの面においても多分すごく重要なことになってくるんじゃないのかっていうのがこの提案図なんですね。で、そんなことを話しているときに、要するに私たちのこのリサーチの方向性としては、例えばいろんな多分その自然保護活動とか多分すごくあると思うんだけれども、それはとにかくもうなんかとにかく集めて百科事典を作ろうとかいう考えではなくて、じゃあ自然観とか自然に対する哲学ってものをやっぱこうどう導き出していくかっていうことを、まあ一つの軸にしようっていう話をしています。で、かつその自然っていうのが、そのさっきも言った通り、じゃあ山に行けばいいよねとか、じゃあ山で農業しようってだけではなくて、その都市っていうものも自然の一部と考えて、考えながら、その都市とその自然ってものはどう融合できるのかっていうことも同時に考えていこうっていうアプローチをとっていて、これはちなみにタッチの画像の背バーチャル画像の背景にもなっていた、スリランカのジェフェリーバワ建築のヘリタンスカンダルマっていうホテルなんですけど、ここなんかは、まあ、言っても森の中にあるホテルなので、その都市って言い方とは違うんだけれども、すごく人工物と自然がこう混ざった形で共生していく状況を、まあ、すごく、まあ、ホテルというとてもすごく自然にとっては良くない環境を作り出すものでも、できるだけその環境負荷がない形で作っている素晴らしいホテルだったななんていうふうに思うんですけど、そんなことを話して、多分ね、もともとそんな話をしていたと思うんだけれども、その時に奈穂からも最近すごい考えに近い、ね、デザイン手法とかを方法を見つけたっていう話があって、それがそのバイオフィリアとかバイオフィリックデザインって呼ばれる、まあ、一つのデザインのメソトロジーだったんですけど、これちょっとじゃあ奈穂からも解説をお願いします。はい、ビオフィリアというのは、アメリカ人の哲学者心理学者のエリヒ・フロムという人が、日本では愛するということ生きるということっていう2つの本ですごく有名かなと思うんですけど、フロムが考えた造語で、バイオは命、フィリアは愛なんですね。フォビアの逆なんの言葉ですね。語源が両方愛と、バイオフィリアっていうその言葉は、人間っていうのは生まれながらにして自然あるいは自然と似たようなライフプロセスがあるものに常にコネクト、アソシエートしていないといけない、生きていけない、アソシエートしたいという生きるためのニーズがあるっていう仮説を作ったんですね。で、その仮説、エリフロムの仮説自体はそこまで広まらなかったんですけれども、このビオフィリアハイポーセスっていうものを取り上げた、建築家がいて、でその建築家がビオフィリックデザインというものに方法論に、昇華させていったんですね。だからそのビオフィリアっていう人間が生まれながらにして持っているその自然とコネクトし続けていかないと、人間っていうのは生物学的にもサイコロジカルにも健康に健全にそのウェルビーイングですねを保って生きていけないっていうことを考慮して、 built environment、 さっき言った人間が手を入れて作り上げる建造物ですよね、をどうデザインするかっていう建築ランドスケープの、手法になっています。で、結構でも最近すごいこういった建築注目されているなとも思っていて、私昨年から今年の頭にかけて開催され森美術館で開催されていた未来と芸術展っていうものにも、カタログの編集だったり、カンファレンスだったりで関わっていたんですけど、でそれなんかでも結構その最初の部門で都市っていう、都市建築っていう部門のところでは、やっぱほとんどのその建築家の未来ビジョンはいかにこのサステナブルにこうエコシステムを形成していくかっていう方向になっていて、ここで紹介しているのは本当に
代表的なものですけど、右の写真は私もこの間よく見てるなと思ったところで、なほから名前を教えてもらって一致したんですけど、イタリアのすごく有名なステファノ・ボレリという建築家が作った、ボスコ・バーティカルっていう、これ垂直の森っていう言葉になるのかなっていうものがあったり、でこれ多分そのマンションなんだけれども、その経年劣化、劣化じゃないや、その時を経ていくことによってだんだんこう緑が覆いかぶさっていくっていうものとか、あと左は、これ深センの、ビエンナーレで多分提示された、まあ、一つのコンセプトモデルなんですけど、ウィークっていうデザイン、まあ、建築チーム、台湾の建築チームがバグドームっていうのを作っていて、これすごいのは2009年当初は本当にただの竹の構造物だったところに、もう10年経ってもうこんな中緑が生い茂る状況になっていて、要するにビエンナーレのコンセプト展示として作られたものが、そのままいい形で放置されたら今こうなっているっていうことの、まあ、一つのものなんですけど、まあ、こういった形で多分ビオフリークデザインとかビオフリークシティデザインみたいなことは多分今の時代の潮流としてもすごく増えているので、そのあたりも私たちのリサーチでは追いかけていきたいなというふうに思っていたりするところです。まあ、そのところでちょっとこのスライド自体はまあそろそろ終わろうかなと思ってるんですけど、話としてはまあこういった形を、いわゆる突然その何らかの活動をゼロから始めていくというよりは、ここにも書いているようにその新しいナラティブを作るとか、実践の考え方を作っていく、でそれを担当メソドロジー方法論にしていくということで、リサーチだったりコミュニティに働きかけたりプロトタイプを実践していくみたいなことをやろうと思っています。ちょっと一回画面共有してください。こちらです、って感じでした。はい、戻せたかな、大丈夫、はい、そんな感じで、たちご清聴ありがとうございました。ということを今いろいろ考えながら、これからはちょっと一応具体的な計画としては、まずはフェトペオフィリックデザインとかの建築思想家などを中心に今いろいろインタビューを重ねながら、さっき見た概念図からさらにじゃあどういう方法論があるのかっていうことをいろんな人に世界各地聞いていこうかなと思ったりもしてるんだけど、ぜひ田舎タッチのプロジェクトとも重なる部分とかいろいろあったらフィードバックいただきたいなと思っております。そうだね、うん、さっきのバイオフィリアっていう言葉、ビオフィリアっていう言葉の説明の中に、ほらプロムがもともとだったっていうふうに書いてたけど、あのテクストの中にさ、うんうん、エドワード・ウィルソンっていう人が出てくる、うんうん、それがバイオフィリア重要な人を作ったっていうか、ビオフィリアハイポーセスをビオフィリックデザインに置き換えたのがエドワード・ウィルソン。うん、この人ね、建築家ではなくて、あ、そういうこと、この人はね、生物学者なんですよ。うんうんうん、でこの人ね、すげえキーパーソンなの。うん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 、何のキーパーソンかっていうと、うん、要するにこう、そういう要するに、まあ、ね、彼はいわゆる進化論が、そういうこう社会心理学的なところまで応用ができるんじゃないかっていうふうに、言った人であったっていうことと、であとそれからずっとね、その、まあ、進化論の歴史みたいな、なんか僕ほら進化思考、生物の進化と創造ってどんなに似てるかっていう話をしてんだけど、彼が書いてる本って結構その要するにまあこれ西洋的世界観の話でいくと、要するにまあ、旧約聖書にはさ、人間は万物の霊長であって、いろんな生物たちの長であるという、まあ、ざっくり言うと書いてあるんだよね。でもまあだからまあでもなんかまあ実際に進化論で、定義されたところによると、まあ当然こうその人間もさ、その自然界の種の一部をなす、まあ、その生態系の一部をなす動物ですっていう。でそうするとまあキリスト教的世界観の中では、いや今まで言ってきたことって全然違うから、うん、そんなものを簡単に許すわけにはいかないですよっていう、ことがあって、進化論的な議論ってすごい迫害を受ける、うんうんうん、で、まあでもさすがに生物学的に証明されてきているから、来ているとか、まあ、されたから、そういうことが、要するにこう、まあ、普
通に教科書に載り、普通にさまざまなところで語られるようになったけど、実はこのコンフリクトってまだ生きてるんですよね。うんうん、まあね、要するにこう未だにキリスト教的にとかね、一神教的に言うと、そんな神の見つかりであるところの人が、そんなところに位置づくわけにいかないですよみたいなことと、でもなんかこうそこのコンフリクトを調停しようとして、ウィルソンが最後に書いた創造っていう本があるんだけど、うん、なんかその辺の話と今回のことって結構実はつながってくるところがあるかもしれないですね。うん、だから、うん、要するに自然の一部としての人間であるということをどうやって認められるかっていうこと、うん、と、うん、我々が要するに文化史的に培ってきてしまった 新人みたいなことの、うん、ずっとこの2、300年のコンフリクトを、うん、ずっとこう解消し続けてきているっていう状況が、うん、まあ、文脈としてあるっていう話、うん、なんかちょっとごめんね、複雑な話になっちゃったかも。なんかその話とこの話って実はパラレルで、なぜウィルソンが、ね、バイオフィリアっていう言葉を改めて提唱しなきゃいけなかったかと、この話がめっちゃつながってるっていうか。なるほどな、うん、私もそのこのギブスペースっていうアイディアを作る中で参照にしてたのは、ジャック・デリダの動物、うんうん、ゆえに私は括弧動物で括弧閉じあるっていう、うん、彼のすごい後期の、まあ、ディスコースなんだけれども、まあ、あんまり哲学の話を長くしないようにするけれども、でその人間がでもちろんデリダなので、聖書から、うん、まあ、デカルトだったり、あとはドイツ観念論とかね、そっちの方を、うんうん、まあリコンストラクトするかっていうところで、そのものすごい、その今タッチが話していたものすごいもう古い、まあ、2000年とかね、それぐらいの考え方に、私たち人間が他の生き物をどう定義するかみたいなものが連綿ともう今の西洋哲学、科学、そしてそれは世界的に広まっているその教育概念、思考方法で、日常的な常識今ね、うん、反映しているっていうことを、うん、まあこうものすごい綿密に分析して、いやでもそうではないな、私たちは人間は動物を追う存在であるっていう、まあ、彼のそういうリングイスティックな、まあ、フランス語のね、脱構築から存在すると追うっていうその動詞の、その、活用形が、フランス語だと音が同じであるとか、なんかそういう部分も使いつつ、ゆえに私たちは動物、私たちは動物であるっていう結論を導き出して、うんうんうん、なんか、うん、なるほどね、ちょっと哲学トークちょっとだけ続けるとそうだ、ね、私最近すごいハマってるのはティモシー・モートンっていう、まさに環境哲学者で、ダイス大学の教授なんだけれども、でなんかすごいね、見た目もなんかロックなおじさんで、確かコロナ以降で、まあ、多分いろんな哲学者とかがこう研究していく中で、やっぱ彼はその自然を愛するっていうことは、じゃあコロナも愛せるのかみたいな、多分確かねちょっと言い訳なんだけど、すごいその要するに自然というものが多分ものすごい両極な、ね、さっきも言ったように恐れも感じるし、多分恵みもある、まあ、イフの念のようなものっていうものをね、感じるとしたら、じゃあコロナが敵だなんて言ってる時点で、じゃあもう自然と相入ることは絶対ないだろうみたいな、まあ、そんなことを言っているんだけれども、それかつ彼の著書でも面白いのは、エコロジー・ウィズアウト・ネイチャーっていう、その自然なきエコロジーみたいなことを、前でレトリック的にそういう言葉を使ったタイトルの本を出していて、そもそも私たちが自然自然っていうことを言っている限り、ね、この私たち今背景に自然を追っているけれども、人間とか都市と移行対立的に分かれたものとして自然を語っているから、でそれだけだと多分絶対に本当の自然を感じることはできない、その結局概念によって自然というものを分けてしまうということを言っていて、でもそうするときに、じゃあとはいえ何が必要なのかって言ったら、やっぱ彼もその言い方は違えど、そのセンスオブライフとか、そのセンシングライフ、要するに命をどう感じるかって、身体感覚として本当に感じられたのかっていうことを常に問いかけ続けていく、自分に
通っていくことが多分すごい多分一番の近道じゃないかっていうようなことを多分彼も言っていて、自然を守ろうって言ってる時点で多分もうすごくそこは人間とは違うものっていうものとしてすごく負けてしまっているみたいなことを言っているんだよね。あとこの100年で一番ギブスペースの結果、うんうん、あのギブスペースを与えたのは新型コロナウイルスであった可能性。なるほどね、本当そうだよね。うん、なんかすごいそう、これはもうまさにそうで、あの人間、うん、まあ例えば風が吹いて風が吹けば桶屋が儲かるという状態の中で、うんうん、あの気候変動が起これば、あの線状降水帯が起こって、で大洪水でね、あの流域が氾濫しちゃって人の生活が脅かされるっていう構造があったり、山火事になって、うん、で、うんね、カンガルーとかいなくなって、ね、焼けて死んでしまって、それによって当然人間の生活も危うくなるみたいなことがあるときに、対処しようとしてるのは目の前の洪水であって、目の前で起こってる山火事であるんだけども、うん、その原因であるところの風が吹いたっていう、うん、桶屋が儲かったには目が行くんだけど、うん、その風が吹いたの部分がすごく複雑な生態系の中で起こるから、うんうん、その根本原因にアプローチしないとなかなか解決できないものが、うん、結局そうやって ある種何かが起こってから後手に回るような形で、うんうん、我々はそれぞれに対処していくしかないという状況になってる。だからなんかポイントはこの洪水が起こりましたね、確かにこれは気候変動によるものなんだけど、なんかそこの接続っていうのが結構僕らには分かりづらい、うんうんうん、ここを明らかにすることによって、洪水ではなくて気候変動を恐れられるっていうことが僕らのチャレンジなんだと思う。コロナの場合は分かりやすくて目の前で人が亡くなるから、うん、だから恐怖を得やすい、洪水も目の前で流れていくから得やすいけど、でもね、そういう状況が起こるまでやっぱりなかなか行動ができないで、ね、ギブスペースをポジティブな形で与えようとすると、だから国立公園みたいな話になると思う。うんうんうん、ね、うんうん、ね、国立公園を作ります。でも、うん、多分それだとなんかイナフではないわけじゃない。で、ね、多分そういうゾーンを作ります。うんうん、ことだけでは解消できないのは、それ作りますっていうところの実感値の中に、人がそういうところに実は関わってるんだって関わりの実感が全然伴わないから、うんうね、うんうんうん、まさしくまさしく、うんうん、そうね、なんかそこをどうやって醸成するかっていうことなのかもしれないね、うんうん、やりたいことを実現するっていう意味では、うんうんうん、そう、なんか変化を起こすとき、まあ、組織心理学のが、うん、その組織をこう変革させるときに、うん、絶対に必要なのと readiness、 どれだけ準備が整っているか、うん、そのインターベンションする相手がね、でその readiness の一つは、うん、そうリスクなんだよね、どれだけも変化しなきゃいけないっていう、それをそこの組織のメンバーが感じてるかって悲しいながら、そこの危機感が一つの readiness の中ではあって、なんか他の人でもそれがないと組織変革でコンサルタントが入ってても、まあ、ポシャルみたいな、結局ね、うん、っていうのは本当によくある変化の、うん、理論で、でそのそう国立公園だけじゃ増やすだけ、増やすもやんなきゃいけないんだけど、増やすだけじゃ足りないから、都市でやっぱりやっていかなきゃいけない、うん、都市も一部だし、都市がものすごいその大きな何役割を果たしていると思って、うんうん、例えば CO2 みたいな話って一番出してるのもそうだし、うん、いろんな森林伐採するとか、シロクマ、ね、殺していいとか、シロクマの住んでいるあそこをこうオイルのためにリグしていいって言ったり決めるのも全部都市だし、それを恐れていた、うん、今僕が関わり始めたプロジェクトでいくつかこの話につながりそうなものがあるにはあって、うんうんうん、今日実は動物園の人とミーティングしてた。ほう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 、面白い。動物園はね、賛否両論あるからね。ねえ、なるほどね。で、今の動物園さ、ファミリーがエンターテインメントする場所みたいな
うん、もちろんこう生態系を保全するためにそういうようなある種のシェルター的な機能をやってるっていうことはあるんだけど、でもまあ猟奇的なんだよね。でもなんかああいう場所ってさ、横浜なんだけど僕の事務所に、あで横浜市のイノベーション政策をデザインしてたりするわけなんですよ私で、まあそういうこともあったり地域のコミュニティ作りをちょっとなんかこう連携したりしながら頑張ってるみたいなのもあって、みなとみらいって今さ、うんうん、あのなんか日本中の R&D の集積地だったよね、うんうんうん、すごくいっぱいたくさんね、あのまあね、あの日産もね、LG もどこもかしこもみたいな、村田製作所もどこもかしこもみたいな感じにこれからどんどんなってくるんだけど、そうすると彼らがそんな中にはさ、例えば石油プラントの設計をしている日記とか、あの千代田加工みたいな会社もあったり、でも彼らも例えば水素エネルギーにシフトするために何かやるとか、なんかそういう風な中で、うん、割とこうそういう要するに環境気候変動に対して何かアプローチするようなイノベーションをそれぞれにやってる人たちがなんか動物園で学ぶ日みたいなの作ったらいいんじゃないみたいな。なるほどね。やろうとしてたりするんだよね。なんかひょっとしたらでもこういうそういうところでそういうふうにこうなんかこうその生態系、例えばレッドリストの生物がいて、その生態系が危うくなってるのは人間のこういう活動が実は原因にあるみたいなことを自覚してもらうみたいな、ことを理解した上でなんかイノベーション考えるのかな。うん。あとその自分たちの会社のビジネスがどう結局。そうね、そうだね、うん、それもいいよね、うん、なんかそういうのなんかやったらすごい価値がありそうなんです。ありそう、ありそう。結局 SDGs をかあのなんていうか、あのとりあえず10年内にやんなきゃいけない夏休みの宿題みたいな感じの風に捉えられている節がすごいいろんなところであるなと思っていて、もちろんいろんなところで真摯に、ね、やってる方もいるとは思うんだけど、うん、とはいえやっぱり SDGs 自体もすごい漠然ともしているし、なんかやりたいって気持ちはあるけどではどこからっていうところで、やっぱそこで全然その想像力が普段の仕事と全く結びつかないっていうのはすごい、結構私はいろんなところの企業の方とかから聞く話なんだけど、 でもう一個思ったのは、そこで多分その思考のレッスンとして、あのちゃんとその生態系とか、いわゆるその関係値をちゃんとこうその、ね、マップ化していくとか、いろんな形で紐解いていく、そういう多分学びも必要だと思うんだけど、あともう一個はね、その身体的な学びってどうやったら得られるのかなと思っていて、その例えばじゃあ、みんなで山の中に行って、じゃあ3日間かキャンプしてっていうことだって、まあ、もちろんあると思う、きっかけとしては。でもなんかね、それをこうデザインするっていうのは、なんか方法がないのかなっていうのは、これ本当に。考え中のアイディアなんだけど、例えば ね、そのね、バワーのホテル、今タッチの後ろにあるところに行った時に、その、まあ、単純に本当一泊だけだし、あの夢に描いてたあの綺麗なとこだってぐらいの感覚で行ったんだけど、なんていうのかな、すごいね、こう姿勢を正されるような感覚があって、そのホテルの中にいるとどこに行っても、まあ、とにかく美しい景色は見えるんだけど、なんかその木の入り方とかが、その人間のためだけに作られてなくて、多分ね、なんかもうあまりにも巨木すぎて、あの突然ホールのど真ん中とかにその木がそのまま生えたりとか、岩がそのままあったりとかすると、もう絶対この地形、この木とかはもう切りたくなかっただろうし、これを見せたいためにむしろここを作ったんだろうなっていう、人間よりも自然の方がなんか中心にあるようにその場では一瞬感じられて、もちろんね、その厳密にはそうではないんだけれども、なんかあの中にいると、本当に一日中歩いてたけど、なんかこう、ちょっとちゃんと自然と、なんかあの仏彫刻だし、それになんか、なんかちゃんとこう自然となんか真正面で向き合いたいなって、背筋が伸びるような思いってやっぱすごくあって、でもそれってすごい聖地とかお寺とか神社にも多分背筋が伸びる場所って多分あると思うんだよね。なんかそこのそういう身体的にちょっと意識がこう変わる瞬間っていうデザインのことも考えたいなと。いうのが最近のイメージ、それどっからやろうかな、みたいなことをいろいろ考えてるんだけど、ヒントになるかわかんないんだけど、今別の相談を受けてるのがジャムステックっていう、まあ、海洋の、まあ、国立の海洋研究所の中にいる研究者の人がいて、でその人たちが何を研究してるかっていうと、海がもしお金持ちだったとすると、いくら持ってて
その人からいくらもらってんのかっていうのを面白いそう、あの要するに擬人化すると、うん、要するにこうあの圧倒的にギフトをもらい続けていて、こっちからギブバックしてないっていう状態があるじゃない、うん、なるほどね、うん、でそれをどういう指標で海には価値があるんだっていうふうに言うことができるのかって研究してるお姉さんたちがいて、あ、面白い、で面白いでしょ。でこの話って実は神の話だと僕思ってて要するに海という神様がいて、でその神様からギフトもらい放題だけど感謝を返していないみたいな状態で、そのことの自覚的ですらないなるほど、うん、ことじゃん。で、あの基本的にはだからこう恐れ、イフだよね、神に対するないし自然に対するイフという概念が、そうやってこう自然を征服できるようになっていくという過程の中で薄れていくことで、結果的にはしっぺ返しをめっちゃ食らってるんだけど、うんうんうん、そのしっぺ返しがしっぺ返しであることも分かんないみたいなことじゃん。でもそれってだからこうね、なんかこうなんだろう、なんかね、当然こうなんかせあの穴掘って出てくる水とか石油とかそういうのは俺のですみたいな概念、俺が見つけたから、そうね、そう俺が見つけたし俺が掘ったからみたいないや、お前のもんじゃないよねっていう、うん、そもそもはっていうことに対しての無自覚っていうのがなんかその割とこう中心にはあるんだろうと思うんだよね、なんかだからその要するに あの、ある種擬人化っていう方法はあるんだと思うんですね。神様はやっぱり擬人化されて現れてるんですよね。で、なんかそれは要するに僕らのことに対してはコンパッションを持ちやすい、うんうんうん、けど僕ら以外のものに対してはコンパッションを持ちにくいっていうこと、うんうんうん、共感しにくい、人間の形をしていないと、とか、うんうん、なんかそういうことの仕組みだったんじゃないのかなって。なるほどね。うん、確かに確かに、うん。ひとまずなんとかの神ってつけることによってちょっとこうイメージできる、そうね、その接続地点を作るってことだよね。なるほどな。まあ、そういう意味では八百万ってすごいよくできたシステムで、ね、多中心的にそういう意識しなければいけない存在がいるんだっていうことがわかる。なんかでもどっかで人間中心になったっていうことの中でそういうふうにいろんなものに対する恐れを忘れてしまったっていうことなんですね。そうなの、さっき言ってたフィアだよ、それがヒューマンアニマルフィアとシビライズドフィアの違い。この恐れを取り戻すってめっちゃ大事だよね。大事だと思う。そうなの、あの、うん、ヒューマンアニマルフィアを取り戻すのはすごい大事。その私たちが作ったサイコロジカルで、うん、ソーシャルな、ね、うん、恐れじゃなくて、ここから来る、それこそと命を感じるっていう、そのさっきのスライドのドライブになってる部分で言った、うんうんうん、その力だから、その力がないと神っていうような、なんかメタファーというか擬人化も全然通用しない、その、ね、日本人もいろんな世界の人も、ね、アティスス無神論者にもなるし、それはそれで自分、ね、人の考え方とかいいんだけど、それを例え話で持ってきたとしてもそれすら通用しなかったりもするじゃない、だからその時に、なんかそこに共感とかフック、そのちょっとこの想像力とかをさ、共感力とか感受性を広げることっていうのはすごい大事だなって思って、その時このビオフィリアっていう概念は、やっぱりその備わってるけど育てないと育たない、うんうんうん、なるほどね、うんうんうん、僕の中で勝手に、だから人間持ってるからって放っておいてそれが育つかっていうと、そうじゃないから今地球上にこんなにそうじゃない人間がいるわけ、うんうんうん、育てなきゃいけなくって、それを教育とかその子供から育っていく中でそれが自然に育たなかった人たちを相手に、じゃあワークショップみたいな、例えばその動物園にみんな連れて行ってやるっていう時には、うん、そのビオフィリアを思い出すようなそのワークショップ の体験、うん、すごい簡単なものだけど、その原点に帰ってもらうというか、本当に子供の時とかちょっと自分が思い出せる中で、すごくこう自分がワクワクしたりウキウキした時の
その自然の風景をこうストーリーとして話してくださいって言ってこうペアワークで話したのとか、うん、そういうことをするだけでも、ね、なんかすごい場が変わったり、あとはもう一つすごい大事なのが、例えばその私はサバンナの話からするけれども、結局都市に、私は都市に生活してるし、やっぱり都市の方がレバレッジポイントだと思ってるから、うん、都市でがこの自然にまた変容していくようなプロセス、そしてその都市も他の生き物たちのハビタットになる、うん、その何人間とコンフリクトがないようなねレベルでね、もちろんっていう風にするときに、やっぱりその私たちがいる土地のとのコネクションを作るということがすごい大事で、まあ、タッチの場合って横浜、うんうんうん、ね、そうだね、そうそうそう、だからそれがなんかどっかちょっと遠いところじゃなくて、そういう話も混ぜつつも、で私たちはここにいますこの会議室だかね、なんかそれがこうオンラインでつながってるときに、でも道端にやっぱなんかね石が転がってたり、なんか鳥がいるのかもしれないし、なんかその自分が所属しているプレイスとのコネクションっていうものをどう醸成するか、でそこにフィリアが生まれていくデザインっていうものは、そういうワークショップみたいなちょっとこう何も疑似的なものでできるかなと思うね。進化し、なんかこれもヒントになるかなと思ってることが一個あるんだけど、あ、なんか俺の声が反響してる？あ、多分、うん、大丈夫だと思う。大丈夫。うん、今ね、その進化思考って僕が言ってるやつの中で、うん、その系統を理解するっていうワークショップをやってるのね。で、まあこれ、何を理解？系統、うん、システム、系統図、要するに、あれだね、進化図を書く。はいはいはい。で、この進化図の中で面白いことが起こるんですけど、進化図って、まあ、これなんかやっぱ俺の声やっぱどっかで反響してる、これ多分ね、ナホの家側でちょっと部屋側がちょっと反響しやすかったかも。あ、マジで？うん、あ、でもまあまあちょっと喋ってる時ミュートとかの方がいいかな、これ、うん、はい、じゃあミュートします。ごめんね。あ、そうそうそう、ね、何かっていうと、なんかこう生物の系統樹も、あるいはこう進化思考だとその道具の系統樹も書くんだけど、乗り物の進化とか。で、進化図を書いて気づくのが、そこにある欲求の系譜って結構共通してるってことなんですよ。例えば車輪が紀元前35世紀に生まれてるけど、最近テスラのサイバートラックだけど、基本的には同じように、重いものを楽に遠くまで運びたいから両方ともの発明があるじゃない、うん、で、なんかまあ要するにこう同じ系統樹の中にいるものは同じ欲求を抱えてるっていうことに気づいたのね。でしかも系統発生するときに欲求がある程度生まれてるっていうことを道具の系統樹書きながら気づいてた。でこれをね、生物に置き換えると何が見えるかっていうと、要するに生物の系統樹でも系統発生するときに欲求が生まれてるんだけど、まあ、人間に至るまでにさ、例えば哺乳類になったタイミングとかさ、ね、なんか有性生殖するようになったタイミングとかさあるじゃん、ね、真核生物になったタイミングとかさあるじゃん。で、その系統樹の中にその分岐があるんだけど、結構面白いのが、例えば有性生殖するようになって以降の生物って全部モテたいのね。なるほど。うん、そうじゃん。うんうん、ないし、真核生物になった後の生物って全部うまい飯食いたいっていうか、まあ、あるいは、ね、デボン紀とかに顎が発達したあたりからの生物って全部うまいもの食いたいの。うん、で、あるいはこう真核生物になったあたりからエネルギー欲しいな。他の生物に食ってエネルギー欲しい。あるいはさ、ね、動物たち、例えばナホでいうとこのライオンもね、哺乳類だから、哺乳類になってから子育てしたいとか、うん、要するに
進化系統図上に僕らが普通に持ってる本能的欲求が現れてるなって思った。これ僕は欲求の系統図って呼んでる。なるほど。でこの欲求の系統図を遡るっていうことをすると、要するに僕とライオンの間にどういうコンパッションがあるのかっていう、なるほど、分かってくるじゃん。要するに なぜ僕らがさ、なんかこうね、犬の虐待を見るのはなんかすごい辛い、うん、なんでそれがなんだろう、ね、稲を飼ってるのは大丈夫に思えるっていうことって、なるほどね、うん、ね、すごいセンシティブというかすごい難しい議論だけど、うん、実はこの欲求の系統樹の中で自分たちと同じシンパシーを持ってるような生物に対して、うん、この欲求の系統樹は僕が今これからなんか本で書いて提唱しようって思ってるやつだから、なんか一緒に広めてくから面白いと思ってる、うん、でもなんかそういう、要するにあのね、進化上獲得してきた僕らの欲求が、うん、僕らを今こういうふうにドライブしてるんだけど、うん、その同じ欲求をカンガルーも感じてるとしたら、うん、なるほど、ないし、そのカンガルーが感じてる欲求を僕らが搾取しているとしたら、うん、元の視点に立つと、さっきのギブスペースしやすくなるかもしれない。なるほど、うん、それもだから擬人化に近いんだけど、要するに僕らと自然がどこまで同じですかっていうことを確認していく作業って、なるほど、うんうん、そういうことができると面白いのかもって思ったり、うん、あとはまあヒントになるかもっていうことでちょっとポッと置いてみよう。なんか私は個人的には全てを擬人化するのにははっきりちょっとは反対なのね、うん、I disagree なんだけど、うん、その他の生き物たちって、例えば犬もさ、その It's my baby とかさ、うん、It's my family なのはファミリーなんだけど、彼らは彼で違う生き物だから、みんなと全然違う人間なんで、それを理解して彼らの行動や彼らのコミュニケーションに私たちも寄り添って、うん、あげないと、全部人間の行動と思って、あ、寂しがってるねとか、いや、そうじゃなくて、そのディスコネクションすごい大きくて、うんうん、人間がそのギブスペースっていうその能力を人間は失ってしまったんだっていう気づきから、じゃあギブスペースをする、やっぱりし直すことが必要だっていうふうに私この発想は来てるので、最初は、うん、その南アフリカで来て、人間が他の動物、他のあらゆる動物が持っている、あと虫とかもね、植物は動かないからないんだけど、能力失った人間が他の生き物が持って失った能力はギブスペース、距離を、うん、読む、距離を取るっていうことだったの。他の動物同士って種が違ったってコミュニケーションできるわけ、別に犬とライオンだって、もし仮にそういうような、ね、環境、人間が、ね、例えば育ってざるを得ない環境で一緒になったらコミュニケーションできるわけ、彼らは。だって、ね、野生動物ってみんなもう鳥もバッチャーもイノシシもシカも、ね、クマとかもみんなそれで読み合ってて、なんだろう、すごい小さいサイズの動物でもエネルギーと、例えばものすごい威嚇するっていうエネルギーを出してれば、大きいプレデターを追い払うことも可能なわけ。でもそれは人間しないわけ。うわーって全部殺しに行けるのいつが、この間合いを持って、あ、この人にも怒ってるから、こうしようとか、あ、今日は会話やめとこうって。ライオンだって、狩りが成功するのが3割ぐらいって言われたの、百獣の王って言われたの、うん、それにしかも、ライオンプライドっていう集団を作って行動する唯一の猫科なので、うん、そうそうそう、なのでちょっと話は長くなったけども、なんかそうなった時に人間だけがその他の生き物たちがやっているこのサインのとかシンボルの読み合いをこすっくり失って、可愛がりたいときはものすごいもう侵入して写真を撮ったり、例えばね、そうね、そうね、言ったかもしれないし、あるいは森を全部切り倒して他のものを植えたりするし、どんなに威嚇しても向こうが
なんかそのメッセージを受け取らない。なんかそこは、なんかタッチが言ってる擬人化はその理論じゃないと人間理解できないところもあるし、共感できないところもあるから、ある程度は必要だっていうのはすごくわかるし、使う、私も使うけれども、根本的にはそこをやっちゃいけないっていう、そのラインはすごく明確にしないとなと、他の動物たちとのコミュニケーションとかを見て、私たちがどれだけそれを土足で、それこそ日本語のように土足で踏みにじってこの今の世の中になってるのかっていうのはすごくあるのと、もう一つ、私がどうしてライオンを選んだかっていうのは、家族を作る動物だから、やっぱ人間に近い動物として私は選んだので、なるほど、私が3つ尊敬する動物がいるんだけど、ライオンとオオカミとビーバーなのね、他にもいるけど、この3つはトップ3で私の中で、みんな家族を形成しても家族が第一、家族とかその集団行動、その組織を作る、で人間とすごい似ていて、でそしてものすごいエコシステムに影響を、エコシステムビルダーの役割を果たす動物たちなんだよね、うん、だからっていうのもある、そのちょっと似てるっていう意味ではね、なるほどね、うんうん、そのコンパッションを持てるかどうかっていう、そうそうそう、うん、まあでもなんか議論として矛盾はないと思ってて、うんうんうん、要するにどこが似ていてどこが違うのかってことをちゃんと理解しようぜってことだと思うのね、うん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 、で僕もだから全部擬人化しようなんて話は一切した覚えはなくて、うんうんうん、で似ているということすら確認ができないから、だからコンパッションを十分に持てない、うんうんうん、っていうことが問題なんじゃないって思うわけですよ、うんうんうん、他者として認識することができないから、うんうんうん、でも、ね、もちろんその他者に支えられている僕らの生活があり、僕らのエコシステムがあるわけなんだけど、そういうことに、まあ、自覚できるタイミングというのがすごい少ないんだよね。そうだね、うんうん、なんか、うん、そのタイミングを増やしていくってことなんだろうね、うん、ちなみにちょっとごめんなんだけど、うんうんうん、ネイチャーコーリングだからちょっと僕1分ぐらいリラックスしていい？自然が呼んでるからちょっとごめんね、はい、ベビーが、そうそう、でもなんか今の話でそのどっか行こうかな、擬人化は確かになんかそのキャラクターライズされたそのディズニーキャラクターみたいな感じのキャラクター、その人間に寄せたキャラクターっていうことに対しては確かにナホの言う通りだなと思うんだけど、なんかもう一方でさ、さっきも言ってたけど、私最近劇場でナウシカとモノノケを一日で見るっていう経験を経てね、思うんだけど、うんうん、さっきもタッチが言ったそのヤオロスの神とか、その神とか妖怪ってさ、すごいその人間と動物の間にあるものじゃない？例えば日本の文化とか、うん、まあ、日本に限らずだと思うけど、その神話っていうものがある種の人間とその動物とのさっき言った距離っていうものをちゃんと恐れを持って距離を作っていたとすると、多分なんかあそこのいわゆる人間側の物語化に寄せるのではなくて、一個その抽象的な神話とか妖怪の物語っていうものにすることによって、なんというかすごくその理解できるロジックを作りつつも、ある種人間が寄せすぎない形で距離を保つ、またはそこに恐れを持つっていう感覚値をなんかそこに詰めてきたんじゃないのかななんていうふうに今聞いて思っていて、タッチが持ってきたので、うん、ざっくり要約すると、もののけ姫的な話をもっと取り戻すと、聞いてた、あ、じゃあそうそんなところで、なんかその多分今の話の間にあるものって、その中間地点のストーリーをもう一回どう紡ぐかってことなのかなって私は思うんだよね。そのまず種類ざっくり言えば、今の現在において、適用しうる神話っていうものはどういうものなのかっていうことなのかなと。それは宗教とかではなく、本当に民間の中でボトムアップにちゃんとつながっていけるような神話っていう意味だけど、うん、なんかその辺をこうね、ナラティブだよねって思うんだよね、うん、そうだよね。さっきのナホが言ってたこう恐れが変化を促すっていう話、うん、恐れがそうやってこう生態系的なポジションをそれぞれにバランスさせる、まあ、ある種の圧になってるんだね、うん、
うんうん、あやっぱナホごめん、ループしちゃってるかも。そうだね、ちょっとメープにしながら、うん、すまんね、うんうんうん、そうだからこう恐れが生まれるまでコンパッションを持ちね、ま、コンパッションですらないの恐れだから、うん、でなんかそのこうね怖いから逃げるみたいな、でもそこをまず自覚するっていうところから始めて、最終ゴール地点とはとしてはワンネスを感じるというか、自分も自然も同じだみたいな、うん、同じ部分が少なくともあるっていうことを感じるっていうところなんだけど、多分階段を設計した方がいいんだよ。そうだね、正しく恐れることでちゃんとこうそういうふうに距離を取るなら距離を取るということを覚える、うん、だからコロナが怖いから外に出なくなったらものすごく空が綺麗に見えたみたいな、うんうんうん、でね、あのまあね工場も止まったからで、その時にこうね空のスペースを満たしてしまっていた CO2 であるとかね、あの窒素酸化物であるとかこういったものがなくなったからそこにスペースができたっていうことだったんだけど、うん、なんかこのねこれだからコロナは結構だからそのヒントをくれているんだよね。僕らが正しく恐れると実際にスペースは生まれたっていう、うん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 、まさしくね、で恐れるものがコロナだったけど、でも、ね、確かにコロナは、ね、もうすでに、ね、50万人以上の方を、ね、あのがそれによって亡くなってしまっているんだけれども、多分気候変動によってとか生態系への侵略によって亡くなっている人ってその比ではないはずであるはずで、まあそれがちゃんと把握できてないというか、ね、僕らはだから正しく恐れることすらできていない。まさしく正しく恐れるって多分コロナ以降にもねすごい今出てきてるキーワードだなと思うんだけど、本当にさ今の日本の政府とかの状況を見ていても、あの正常化バイアスって言葉があるじゃない。あの例えば危険な方と正常な方があったら、なんか無意識にでも正常な方を選んでしまうって、きっと大丈夫だっていうね、ことはもう歴史も証明している通り、危機的状況になればなるほど多分正常化バイアスってのが起きやすいっていう、まあ、出ないと GoTo とか言わないだろうっていうのはもう誰もが思うと思うんだけど、そうだよね、ねえ、あの英語もどうにかしてもらってそうそう Hell みたいな GoTo Jail みたいな感じで GoTo GoTo Travel GoTo Travel って言葉自体もおかしいしだからね、ある種その正常化バイアスとをどうそこの戦うかっていうこと、戦うって言葉が合ってるのかわからないけど、ね、多分人間はどんなに恐れろって、恐れがこちらにあるって言っても、でも自分は大丈夫って思ってしまう感覚とか、うちは大丈夫っていう、でそれ多分脳の機能として多分スタビライザー的に多分は、ね、多分発動するものだから、まあ、ここはなんかわかんない、脳科学の先生とかにも聞いた方がいいのかもしれないけど、ね、正常化バイアスとどう向き合うかっていうのも一つの問題だなと思いつつ、ね、そこはスピリチュアルとメンタルのギブスペースの部分だね。そうだね、なるほどね、これがなんかメソドロジーとして今までのアーバンデザインとかそのランドスケープデザインとは違うものであるっていうふうに思ってるのは、うん、そのメンタルとスピリチュアルの部分も全て合わせてのギブスペース、うんうんうん、そこを全てのレイヤーでこうプラクティスしていくっていうことが肝。なんかね、でもスピリチュアリティ、例えばいろんな宗教の中で出てきてるメソドロジー、例えば、うん、あの、例えばまあなんだろうな、まあ例えば系統樹みたいな話で言うと、うん、あの過去帳を書いて先祖供養する、うんうんうん、ねえ、これってだからこうなんていうのかな、その過去から流れてきている流れをちゃんとあの理解する、割とこうそのなんていうのかな、さっき あのいろんなご縁に気づけないっていうことに対する、うんうん、あの仕組み的解決だと思うんだよね、うん、あるいはそのね、そのなんていうんですかね、おかげさまみたいな概念とかも、うん、おかげさまっていうのはなんかまさにインビジブルスインっていう意味だけど、要するにこう何かのご縁が回ってここにあるっていう、そのつながりへの自覚を促す言葉だ、うん、なるほど、
そっか、おかげさまって彼だもんね。あ、なるほどね。インビジブルシングなんだ。へー、面白い。そうなんだ、うん、みたいなこととか、うん、だから結構そのある種なんかこう我々が文化人類学上というか、うんうん、あの人類史上獲得してきたいろいろな祈りの方法とか、ね、感謝の方法とかの中に、うんうんうん、なんか本来的にそうある方がバランスが取れるっていう、うんうん、めちゃくちゃそう思う。いろいろインストールされていたわけなんだよね。めちゃくちゃそう思う。でもね、なんかそれがだから結構センサーがすごく鈍くなってしまったことには、うん、例えば呪いとかもそうだと思う。うん、確かね。うんうんうん、ね、呪いとかってほら、なんか腐った馬とかをさ、うん、あの嫌なやつの家の下に埋めたりするのって、あれ感染症を媒介させようとしてるじゃん。ああ、なるほどね。なんかさ、その悪いご縁だとこういうことになり、いいご縁だとこういうことになる、悪いご縁はこういうふうに発生するし、いいご縁はこういうふうに発生するみたいなことに対する、払いたまえ、清めたまえとかさ、きれいにしといたらそういう感染症寄ってこないかもしれない。なんか手洗おうってのでしょ。ざっくり言うと、かなり乱暴でね、神道の方に怒られるかもしれませんが、僕は神道大好きなんですよ。でも、仏教も大好きなんですよ。でも、なんかそういうようなメソッドが実はそのスピリチュアリティの中にそうだよ、ね、すでにインストールされてたって。めちゃくちゃそう思う、うんうん、でもなんかそういうのがだからあんまさ、なんかこうね、その見えないつながりみたいなところっていうのがなんかでも科学的にも現在ではすごいいろんなことで言える気がするんだよね。いや、まさしくね、そういう民族学的を解明するみたいな方法もあるし、今の話はもう超アグリーで、かつなんだろうな、なんかその聖地の研究みたいなことも前から私は結構したくて、まあ、個人的にいろんなところで言ってるんだけど、なんか私今の話聞いて確かにこのリサーチとそういう聖地とかそのスピリチュアリティの中にあった要素を分解して因数分解して取り入れていくっていうのはなんか一つ方向性として今めちゃくちゃヒントがあるなと、なんか前から思ったところとすごいリンクした感じがあって、なんかもう一個だけ言うと、例えばさっきのそういう、まあ、命とか自然を身体的に感じるって言った時に、すごい私実は古代からある聖地ってすごくそれがあの時間軸を経って経験できるようになってるなと思っていて、なんか前に熊野の、熊野大社とかがあるあたりの、岩倉神社っていう、まあ古代熊野聖地の一つみたいなところがあるんだけど、そこ行った時にそこはなんかよくあのその山を登るっていう行為自体が多分山を登って一番その山の頂にあるその聖地を目指すっていう、多分そこではきっとその山を登るっていう行為自体がその禊の過程があるわけじゃないきっと、うん、でその岩倉神社面白かったのはその山ではあのそんな何時間も登る山ではないんだけれども、すごい急勾配の階段があって、まあ、大体階段がある神社ってめちゃくちゃ多いと思うけど、ですごい悪路で、なんか源の頼朝が寄進したって書いてあるけど、頼朝よくもこんな、 なんか道作ったなっていうぐらい、うん、一応おじいちゃんおばあちゃんも通れるんだけど、ちょっとでも気抜いたら、転びそうなね、こう階段をどんどん登っていくんだけど、その間にもう途中までは綺麗だねとかで写真撮ったけど、もうそんなのも怖いからできないから iPhone しまって、ひたすらこうね足元だけに集中して歩いていくのね。そうするともうその時点でも意識が集中して禊状態に多分だんだんなっていって、でやっとトイレに20分ぐらい登ったら着くんだけど、やっと着いたと思ったら突然その崖のその突端ぐらいのところにものすごい巨大な巨石があって、もうこれは神様いるわっていう気持ちにもうなんかならざるを得ない。でこれはなんかすごいその聖地が持っているそのだからその建築的な構造としてその聖なるものを感じるためのシステムなんだなって、建築的なシステムなんだなってことをその場ですごい感じたんだよね。ああ、なるほどね、うんうん、そういうふうに設計されているんだろうね。なんかそんな気がした、うん、でもなんかそういう設計が必要だった背景には多分今回みたいなことっていうか、うんうん、例えば今が一番もちろんこう自然破壊を促してしまっている時代なんだけど、うんうんうん、多分昔からなんかこうそういうふうに何かの水害があってたたりがとか、どうやってこうそのね、なんかたたりっていうからには何か自分たち的にも後ろめたいことがあって、でなんかそういうあの if というか大きなものというか見えないものとのつながり方を一生懸命デザインしようとしてきたのがそういう祈りのなんだったりするんだろうね、きっと。
なんかそういう視点でね、こうもう一回現代のバイオフィリアって何かっていうことでいろいろ紐解いていくのもすごく面白そうな気がするな。多分そういう日本の神社仏閣だけじゃなく、多分きっとその西洋の中にもそういうカルチャーはある気がするし、もともとは、うんね、なぜ鎮守の森を、ね、本社の裏に残さなきゃいけないのかって、これはビオフィリックなデザインの話だよね。まさしくまさしくね、有名な話だとよく南方熊楠はね、あの神仏行使でいろんな神社が壊されるって言った時に、うんね、森を壊すなっていう、うん、それ単純にエコロジスト、まあ、エコロジーって言葉を日本で初めて使ったとも言われるけど、一方で、ね、そこに年金がいるからだっていう、その自然を守ろうっていうある種トップダウン的な考えではなく、彼が研究している、ね、材料がで年金っていうものがそこの森の中にこそあるってことに気がついてたからっていう話でもあって、うん、熊楠は分かったんだろうね、そういう祈りがだから、うん、そういう生態系を守ってきたということに対しての皮膚が薄くなるということは森が破壊されるってことだっていうのを理解してたんだろうね、多分ね。でもなんかそれとコンパッションの話で言うと、多分きっと熊楠はそれによって人間社会が崩壊していくっていうことよりは、多分目の前の年金の方が大事だったんじゃないかなと思っていて、あのいい意味でね、これは要するに何から接続点を得たかっていうところだと、多分彼の中では多分その年金とかそういう見えない金たち で多分ナホの場合だとライオンだったりとか、さっきのその擬人化というかどこで接続点を持つかっていうところで言うと、例えば今日あの配信もあのシドンデザインやってくれてる坂本麻人君は最近釣りがもともと釣り好きで、あの最近イワナを釣って以来イワナの話ばっかしてるんだけど、でイワナっていうのはものすごい川のきれいなところにしか見えなくて、妖怪伝説とかがね、あのいろいろあったりするらしいんだけど、でも例えばそのイワナからその生態系を考えるってことも多分できるはずだし、なんか強烈に多分なんとなく自然を愛そうよりもなんかものすごい強烈に自分の中で接続点を得るような経験だったりとか、記憶をなんか蘇らせていくっていうこともなんかもしかしたらその編み方の一つなのかななんていうふうに今日の一連の話を聞いて思ったりしました。ナホの中でもなんかそういうライオンとのね、多分すごい多分ビビッドな多分つながりがあって多分開いたところはある気がするんだけど、そうね、なんかもう個人的にライオンですとはなんか実際に会う前から私が好きだった、うん、憧れていた存在みたいな、うん、もう文句なしに美しいじゃんだって、うんうん、綺麗だね、うん、そういうのもあって、あとは実際に野生のライオネスとものすごい近くに、しかも自分が車を降りてブッシュウォークって言って、うん、あのプロのちゃんとレンジャーの人がついてもらわないとダメなものなんだけど、あの普通の個人がね車を降りて歩いちゃいけないから、うん、でそれで行った時にそのインビジブルっていうのは彼らは私たちのこと見えてるわけ、匂いでもわかるし、もう音とか全てで、見えてないのは人間だけの、他の動物たちはみんな私たちのこのものすごいこう武骨な音を絶対立てちゃう歩き方で、ブッシュをわしゃわしゃ、それでもみんなもう最新のシーっていう感じで歩いてるんだけど、それは何キロ先にいてもライオンズたち、ライオンズだけに関わらず彼らは耳もいいし、嗅覚だって、犬もそうだけどね、猫もそうだけど、知ってて、だからそれはただ単に私たちがフィジカルにそういう感覚を持ってないっていうだけで、その神の領域の前に結構もっとサイエンティフィックなレベルでも、彼らは違うレベルで私たちのことをもっと知ってて、見てて、見られてるけど、私たちはどこにそのライオネスがいるかわからないっていう、その歩いてる恐怖。で彼らは一瞬で私たちに詰められるっていうしたいと思えばね、でも彼らは基本的には人間を恐れるからちゃんと彼らが去ってくれる場合が多いんだけど、なんかねインビジブルな世界ってただ単に私たちが嗅覚のそのセンサーの数とか脳のねその数がただ少ないからっていう部分もすごいいっぱいあって、もちろんそれいい以上のね、ビヨンドの世界もある中で、だからなんかその部分からもなんか認めたり知っていければ、なんだろうな、もうそれこそウブだったり尊敬だったりコネクションだったりっていうのも、もう一度は科学的な知識からも得られていく
行くのではないかなと思ったりする。うん、なるほどね。確かにね、クリエイティビティの半分って予感を鍛えるってところあるよね。なるほどね。でもう半分は多分こう今とは違う可能性に気づくっていうことだと思うんだよね。なんかそれがだから生物の進化で起こってるところの関係に気づく、淘汰されるかもしれない関係に気づくっていう、あのセンスの部分と、それからあと次の可能性に気づくっていうミューテーションというか、なんかトランスフォーメーションというか、なんかその 変異していくっていう、こと、まあ、まあ生物学的に言うとモディフィケーションが正しいのかもしれない。なるほど。まあ、そういうところ、との兼ね合いで進化するじゃない、でそれでいくと、だから僕らは正しく恐れられてないから、このまま行くとお先真っ暗なんでね、ある意味なんだけど、そのね、そういう予感みたいなことを鍛える方法っていうのは、しかもね、こうやって都市に行きながらにして、そういう予感を鍛えることが、ひょっとしたら例えばこうやってデジタルスペースで世界がつながってるってことは、それでつながってる先が森であったり海であったりするかもしれない。だから今まで隣にないと思ってたものがもう少し身近に感じられるような、ある種の千里眼みたいなものを僕ら持ってるから、こうやって3カ所で話ができてるんだけど、なんかこういうような遠くとコミュニケーションできるみたいなことで、じゃあ人間以外とつながれてるのかっていうと、まあ、つながれてる感じしないね、人間とはつながれるんだけど、でもなんかそこって何かで補えるのかもしれないね、ひょっとしたら。何なんだろうね、それはっていうのは、なんかいい問いな気がした。今のその予感を鍛えるってめちゃくちゃいいなと思っていて、さっきのレディネスっていうナホが言ったことにもつながると思うけど、これ例えばそのタッチはいろんなところでそういうデザインメソッドとか進化思考とかを、まあ、ある種トレーニング的にも伝えてると思うんだけど、予感の鍛え方を教えてくださいって言われたらどう答える？あるよ。あるんだ。なるほど。4つある。はいはい。先生。4つある。はい。あのですね、進化思考で教えてることは一体何ですかっていうと、さっきの話であって、進化は変わり続けるっていう仕組みと、それが関係性によって、あの、選択され続けるっていうことが何度も何度も起こると進化します。でここにはだからデザイナーが必要ないです。変わり続ける。卵から全部違う形が生まれてくる仕組みを。どの、 あの変異、どの変わったやつがあの生き残りやすい、いや適応に近い傾向を持ってるかっていうのが選択され続けると勝手にデザインされますっていうのが、あの進化じゃんっていう、まあ、ざっくり進化論だわ、これダーウィニズム。すごいよね、進化。進化すごいよ。だからデザイナーいらない、ね、進化。でね、あのこの関係側で何を教えてるかっていうと、あの生物学でいうとね、生物の生態、あのこれニコティンバーゲンっていう動物行動学の層がこの 下半分見れば大体こう、あのあこのね、あこの全体はね、かあの、僕がね、あの時空間って呼ぶ時間と空間 の感覚の話みたいなふうに思ってるやつなんだけど、だまあ僕的な曼荼羅みたいなで、でもなんかこの下半分はあのそのニコティンバーゲンって言ってて、生物の行動が知りたければ中を解剖してみるか、どういうふうな進化図上にいるかの系統を見るか、どういう行動学的な関係性の中にいるか、要するに何を食べてるのか、何を食べられてるのか、ものを見るかで、あの大体分かるって言ってて、まあ、正確に言うと発生学が解剖学に入り込んでるっていう概念ってざっくり整理してるけど、まあ、ティンバーゲンは解剖学、発生学、系統学、生態学の4つって言ってるんだけど、僕は人間ができることとしてもう一個予測があると思ってて、生物はあんまり予測してないけど、でも、まあ、予測してないって言うと乱暴だけど、まあ、とにかく僕らはさ、なんかこう、あのこの辺をうまく利用することによってレッドリストの種を、ね、あの予測のレベルが違うよね、できるね。そうできるレベルがちゃうじゃない。だからここを結構重要と思ってるけど、なんかこの4つは俺鍛えられると思ってるんだよ。なるほどね。要するに中に何があるのかの解像度をめっちゃ見れるようになるとか、どういうつながりがあるのかの解像度が、あなんか奥行きとかがめっちゃ分かるようになるとか、一体どういう歴史的文脈に紐づいてその想像があるのかが理解できるようになるとかって、なるほどね、なんかざっくりそういう目で世の中を見れば分かること、
で、まあ、こういうものによって正しい予測ができたりするとか、で、あの正しいっていうか、まあ、行きたい方向の未来からバックキャストができるんだとか、なんかそういうことなんじゃねえのかなと、なるほどね、いうふうに思ってて、さっきのだからこの4つは僕は今日の話でいうとこのその僕らの予感を鍛えるためのことだと思う。こういうことって結構なんかさっきの話、例えば系統的な話っていうのは、そのね、ご先祖様どうでしたとか、あの歴史はどういうふうに流れてましたかとか、解剖的なところはリバースエンジニアとか、なんか生態のところはすごい弱くて、なんかマーケティングとかちょっとユーザーから考えるみたいな、なんかそのぐらいのすごいしょぼい範囲しかちゃんと見えてないけど、でもまあそういうふうに一個一個はなんとなくメソドロジーっぽくなってるんだけど、これをトータルでちゃんとやるっていうことは、あのすごい僕はあの教育として価値があることだと思うけど、なんか小学校ぐらいからいろいろ分解して中を見てみようとか、そうだね、でこの捨てたゴミがどこに行くのか見ていってみようとか、やった方がいいと思う、やってないじゃん、なんかそれによって予感がめっちゃ分かんなくなってると思う、確かに確かに、俺らがどこにいるのかっていう、何が起こってるのかってことが全然分かんない、なんかこう、私南アフリカで系統以外をやってたわ、解剖実際に、なるほどね、あの解剖とか にあげるご飯、牛とか馬とか、あの近くの農場からフリーで、あのなもうすでに自然死をしたような動物って、あの解体にもお金がかかるね、そういう農場がさ、そう死んだ動物を処理するって、だからそれをそのままね、無料で受け取って動物たちが全部食べてくれるから、まあ、ウィンウィンな形で、あのその私が受けるサンクチャリを受け取るんですけど、だからもう巨大な牛とかの馬を最初から解体するのね、あのフィードするために、で生態はもちろんずっと見てるから観察して、そして予測するみたいな、あとはじゃあ系統をやればいいんだ、系統大事、系統はだからさっきの話だと思う、なんかそのどういうふうにあの、ねえー、なんか過去からの歴史的な流れ、生物が多様性を獲得してきたら、あのその流れの中にあるなんか方向性とか、あと結構系統の中で面白いのは、ギブスペースするとどうなるのかっていうことが系統の中に出てくるよ、なるほどね、どういうことかっていうと、生物が大量絶滅した後ってめちゃめちゃ次の生物が繁茂する、それはだからスペース、生態系ニッチのスペースができると、そのスペースを奪い合うようにたくさんの種がそっちの方向に進化する、だからもし人間が何がしかのスペースを作ることができた場合に、生物側も変わってそこのスペースを、ね、得ようとするし、なんかこうそういうメタファーが多分系統からすごい学べると思う、確かにその系統からメタファーを学ぶっていうのは確かにね、すごい重要な視点だね。だからあれだね、このリサーチ、今リサーチゲストいろいろなことも作ってる中で、まあ、やっぱり最初は実践者ってところも見てたけど、なんかそういう、ね、進化系の生物学者とかね、そういう人にも話聞いてみるのはすごく良さそうだね。あ、いいと思う。なるほどな。実際、なんだろうな、なんか人間の行動も、あのね、進化上獲得してきた欲求の表れみたいな。ことで言うと、やっぱこうなんかある種の社会性、さっきのウィルソンなんてまさにね、社会生物学の、まさにこう巨人みたいな、なんかその獲得してきた社会性の範囲が、僕らはあのある種ミラーニューロン的にはさ、隣の人が考えてることはめっちゃわかる、もうありえないほど隣の人が考えてることがわかる生物として僕らがいるんだけど、でもなんか人しか分かんないから歪んでるんだよね、対象が、ライオンのことよく分からん、人のことよく分かる、だから人間中心に出てる、なんかそれってでもなんかなんでしょう、ひょっとしたらそういうコンパッションのあり方をどこまで拡張できるかっていう話のかもしれない、なるほどね、面白いな。でなんかそのトレーニングとそんなこと言ってたら、なんだかんだあの予定の時間をだいぶ過ぎては来てはしまったんですけど、
今言ってたね。でもなんかすごいやっぱタッチでこうさ、なんかすごい要素分解してちゃんとこうまたそこをマッピングし直すのがすごい得意じゃない。私たちもあのギブスペースの図作るときにモヤモヤしてたんだけど、これはでなんかさっきのその予測系統解剖生態とか言われると、じゃあどこを今抜けててどこを見てるのかってことがなんかすごい整理されるから、でなんかやっぱこういう概念図ってすごい常に特にこういうメソッドを考えていく上ではすごい重要なんだなと今思いながら、いいね、ちょっとその予感を鍛える、なんか私やっぱ勘がいい人って言っちゃったらなんかさ身も蓋もないんだけど、本当になんか今最近話してても、例えば私とナホもさ、まあタッチもそうだけど、別に前にその自然の話は特にしてなかったわけじゃない、うん、けど本当に今なんかいろんな今までか前からも活動してた人ともう一回最近どんなこと考えてるっていうと、もうみんなもう当たり前のようにね、もう次の自然の話をやっぱすごいしてるなと思っていて、それは環境変動もあるけど、なんかやっぱその次に対する予感とかを鍛えてる人たちはもう多分そっちに向かっている感じはすごいするんだよね、うん、レディネス普段からしてる、まあ、そういう人たちっていう感じでくくるとさ、意識高い人たちみたいになっちゃうけど、なんかねアーティストとかもやっぱそういう生き物だなってすごく思うし、うん、なんかそのあたりの感覚を高めていきたいなって感じはすごいね。すごい、うん、アリナにもちょっと手伝ってもらったあの銀座グラフィックギャラリーで、はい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 、がどんなに似てるのかってね、うんうんうん、形取り言って展示をやったのが結構この研究のね走りになってね。なるほどね、うんうんうん、あれはすごいよかった。ないし、そうなのよ、なんかだからね、ないしナホとはそうやってねテントとかで話していたようなこととかもなんかつながってきてることなんだと思うんでね、なんか、うん、なんかねこういうことでまた同じ方向を見ながらこういう探求をお互いにしてるっていうのはなんか面白いよね、うん、つながってるものを感じるぜ、うん、いや嬉しいな。じゃちょっとそんなわけで一回トークはこの辺にしようかなと思いますが、ちょっとタッチぜひぜひまたいろいろ話せると嬉しいです。はい、なんか最後ナホからも一言あります？はい、はい、楽しかったね。確かにね、いやすっごいダメな感想でした。発見がいろいろあった。なんだろう、一緒にやりたい、なんかギブスペース実際にプロトタイプできるような場面があったら、うん、こういうそうだねアイデアを言えるところをぜひ、うん、お声掛けください。はい、やりたいなと思います。はい、そんなわけで、じゃあ改めてタッチテストで出ていただきありがとうございました。そして、ご視聴いただいた皆様もありがとうございました。これまたアーカイブでも残したりするので、見える方は見てほしいなと思います。ではでは、こちらで終了します。はい、配信終了してください。